当にガッとディレクターがいろいろ用意してますので、はいはい、なのでまずこれね、あのやらせとかなんですけど、ガチでいきます、回りながら。オラフプロ、はい、まあエウレカの AR って打ちたい、はい、スマスロー、モンキーターンファイト、あまあまあいいとこ行きますね、うん、69です。いや直接的だな。え、なんで英語で言っただけじゃん。まあそうですね、はい、これはあの天才じゃあとりあえずエウレカ行きましょう。エウレカ1台空いてたから、どっちがいい、どっちがいい、じゃんけん、いやだからそれはあなたに任せるよ、あなたのプランなんだから。じゃんけんぽい。赤赤白のレギュラー。なるほど、レギュラーかよ、せっかく合格でいた。いやでも合格だったらナビ1個以上だから、俺はこれ煉獄のホームラン使うから、右押すと左押すを右往左往させながら1ゲーム切る。おう、熱いよこれで、うん、煉獄のホームラン使いだな。いや、嵐さんの手柄だよこれ。違うんだよ、なんか俺がこうやっていろいろ嵐さん考えるじゃん、俺よりみんなうまいって俺こんなことなったことないから。これもないない。まあもう一展開作りたいですね、さすがに。嵐さんもうすぐ飲まれるよ。まあ大丈夫、俺はもう追加投手してるから。追加するよ、もういいよしてるけど、ちょっとこのまったりしてるのも魅力だけどさ、うん、なんか一展開欲しいね。欲しいね。まあでも俺にはアラシステムがあるから。そうだね、そうだね。なんか呆れた感じで言わないで、本人が。お、あ、光った。なんで、じゃあ本当に勝ったんだと当たってるでしょ。だってどんな、何で当たったんだろう。いや単独ですよ。本当に当たってる？あ、なんかが反射しただけじゃないの？いや赤く光ってなったけどね。あー当たってないですね。何だったんだろう。いやいやマジで、あのマジで光ったのよ。お、値段がつきたよ。値段がつきたじゃん。じゃあもうアラスさんに当てさせてやるよ。どこから押す？え？右、中、左。お疲れ。パラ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 って打たれてる。まあ確かにこうね、ボーナスいけずにハマってる時ってまあちょっとね、まったりしちゃうけど、うん、あれがあることによってね、ちょいちょいこうおってなるもんね。なります。お、熱いよ。いや、そうでもないんだ。今作のカットイン。なんでそんなこと言うの？先に事実を教えておかないと。初代カットインが本当熱い。やめたくなるの。あの展開がね向いてない時は本当に静かだから。そうだね、ボーナスいてなんぼだしね。そうなんです。今日リップ2連から弱いね。お、そのビックリバッター嬉しいよね。嬉しい、うん、レギュラー。まあレギュラーですよ。いや、押そうとしてたよ、今は。押し忘れるから、うん、やっと引いてレギュラーっていうのは、それレギュラーな、マジで枚数激少ないからな。無限無限、1でも900分の1だから。900分の1だよ。まだ1回もしたことないんだけど、俺昇格。マジで、うん、いや、だから俺多分高設定打ったことないもん。ヘニャス、ヘニャスだね。45倍ちょっと減ったね。減ったね。でもまあ今日はでも企画的にはちょっとエウレカの方を頑張んなきゃいけないんですよ。だから俺が頑張んなきゃいけない。エピボは ART 確定、 ART 確定なだけ。まあ基本的にはただ多分ストーリーによって複数した、うん、ただエピボってちょっと特殊で、うん、ボーナス最速手順をやって告知入る前とかに揃えちゃうとエピボ2種類しか出なくなっちゃうから。え、そうなの。そうなんです。別にそこで損はしないってこと。損はしない。中身が分からないってこと、ね、そう、中身が分からなくなった。だからもし今後例えば設定差があるよとかになったら見た方がいいとか。なるほど、ね、出てくるかもしれないけど。昔エヴァとかでもそういうのあったよね。そうそうそう。ただ基本的には多分最速で揃えた方が得は得だから。あ、そうだね、うん、2枚目いくよ。おい、まあ、2番入ったら危険水域だね。あ、もう戻ってこないと、うん、可能性は。
なんかうつらうつらされてますね。あ、そうそうそう、エウレカすごい面白いなと思って。いや、梅ちゃんどんな台でもその展開はきついね。分かってるよ、俺も何年バツルってると思ってんだよ。当たってねえんかい。当たってんじゃない、あらステージの時には当たってる。当たってます。おお、ドタガメ引いたぞ。ドタガメ引きましたぜ。ベルです。追加投手です。え、このタイミングで74ゲーム、総投手が9000かな、9000。まあまあ、ここからちょっと俺が何とかしとくんで。お願いします。どうにもならない感じするんで。どうにもならない感じするね。まあちょっとここでチェインさせるわ。チェインさせて、俺が当たるまでチェインさせといて。 OK、 せめてカットインぐらい出てくんないかな。期待させてよ。確かに期待したいから打ってんだよ、パッツロってよ。642も余ってんだ。もう余ってるよ。それは辛いわ。これといった熱い椅子もなく、ちょっと熱いと思ったら取れるやつさ、なんかそれ熱くないとか言われたり。真実は先に知っといた方がいいかなと。確かに否めないけど、せっかくね、エウレカ初めて打ってくれたから。そうだよ、最初で最後になるかもしれないんだから。そうだね。まあ、あの別にエウレカが嫌いとかじゃなくて、うん、やっぱちょっと僕スタイル的にもうちょっとやっぱスペックが欲しいなっていうところと、まあ確かに、まあ、台数が入って設定が狙いやすくなったらって話になるんで。そうだね。今んところはちょっとまだそんなに。エースは動いてない。エースあったっけな。エースナイト熱いんだっけ。エースナイト熱いよ。熱いね。チェリーの G ゲームでこれは当たってんじゃん。ああ、リフミッションめっちゃ熱いから。シロビックかな。シロビック、うん、いや、あのレギュラー狙う必要ないから、シロナー狙っちゃっていいよ、チェリーからだから。お、え、今おめでとう。一応降格ステージに痛くさいよね。まあ確かに、ちょっと忘れちゃったけど、一応タッチしとく。あ、チェリー、チェリー、662ゲーム総投手14本です。まだいける。お、あ、何、一応ね、これ赤7下段に押し4コマ滑ってくると2角になったりするから、今滑りコマ数的に3か4か分かんなかったらちょっと熱いかなと思った。詳しいね、やたら詳しいね。いや、ちょっとだけ。まあでも楽しむためにね。そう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 、エウレカは俺だって楽しむために打ってるから、うん、まあそうだよね、うん、そうそうそう。で、これが1コマ早くてここに転売しても2角だ。ああ、赤菜が止まっても。そうそうそう、ああ、いいねそれ。そう、だからそこ2コマぐらいアバウトに狙っとくと。ああ、それ楽しいね。うん、いろいろ面白いこと新さんに教えてもらっても、うん、そうならなきゃ面白くないんだからね。確かに、確かに分かってる。ネオ画面と、うん、ほんと下は出づらいから。で、まあ、いても潜伏するってことですね。そうで、ビッグ5はこのステージ以外に行ったらもう確定なの。なるほど、うん、さあ梅ちゃんの台はね、一応ブリッジで夕方ステージで引いてるからね。あ、もうこれはレアクしてすれば、あっ、これはいい、分かれば、もう発動だ。発動です。頑張りましょう。本来であればピックちゃんと確率通り引けてて、この 50% ちゃんと取れてれば本当、うん、あの甘いですね。甘いから。お、お、いいじゃん。あと1回ぐらい出てると全然本当期待できる。そうだね、最初全然出なかったもんね、いない時やっぱり、ね。いや、1個欲しいね。まあ普通に考えたら、ね、なかなかいないです、うん、これ新しい方でしょ。レア熱くないんでしょ。ちょっと熱くなくはないけど、ね、いやもう俺あれ全然使用しないから。文句言われたから俺が熱って。おお、激熱。 VC テーママジ激熱。サンバカ娘、サンバカ娘、うん、サンバカ娘、アゲハタイね、アゲハタイ。チェリーからだったら、まあ、ビッグだから、まあポーラリアンが実は潜伏してましたか。ああ、ボーナスだ。じゃあ赤ビッグだ。俺のメイン右がちょっと早かったっぽい。で、もし潜伏してた場合、実現上だけど最終ゲームでバババババって告知が入ることが結構あるから。なるほど。まあ、じゃなかったとしても広角で当たってればまた ART 入るし、
合格で当たってないんじゃない、分かんないけど、え、ここだった、まあ、いや微妙かもしれない、ただ分かんないからね、はい、さあ290枚でチェインできる、チェインできる終了、まあただ150ゲームただで回せたと思います、うん、バババババって言わなかったわ、バババは言わず、うん、よしよしよし、おお、やるね、やっと終わってすぐですよ、終わってすぐ20ゲームこれは嬉しいね、お得感ある、お、これで、白のはず、頭が、はい、おお、やるね、ありがとうございます、あ、えらいの言ったよ、お、当たってる、これリーチ目、リーチ目ベル、リーチ目ベル、え、もうすでに当たってるってこと、これで当たってる、すでに当たってる、一応タッチしては分かるけど、その前のリプレイとかで実はヒットで当たってるとか、チェックしてこっち、あ、やっぱリプレイ、何はともあれボーナス連打だよ、オーケーオーケー、しかもアベックシロビックだから、まあ悔しいのは俺が ART 中じゃなかったってことだね、まあ確かにね、ここでなんとかならなかったらなかなかもうこんなことないと思うんだよね、まあ確かにこの片目で引いてる時にちょっとなんとかしたいよね、でエウレカってさ、うん、なんでこのヤンキーのなり損ねみたいな髪型と眉毛になってる時あるのあ、 あれはねちょっとなんか何だったかな、なんかそういうコーラリアンなんかもうやってらんねみたいな、そんなことない、俺もね原作見たのだいぶ前だから、そうアラソ好きだったよね、俺めっちゃ好き、10話ぐらいまで見て挫折したんだけど、俺はやっぱチャールズとレイのエピソードが本当好きだから、なんかあれでしょ、お前は息子だみたいな、それだけでしょ、どうせだけでしょって、お前は息子だよとか言って、もう行けみたいな、ぐわーってチャールズさんみたいな、そういう感じでしょ、表出ろ、いやでも合ってるでしょ、まあ合ってるけど、チャールズとレイは子供がねできなくて、でレントンが迷い込んできて、こう息子として扱ったけど敵同士だったみたいな悲しい話なんだ、え、なんか別に俺今変なこと言った、変なことは言ってない、ただ終わった後ちょっと話あるから、モノマネが似てなかったかと思ったよ、まあそれも含めてちょっと終わったら一回ゆっくり話そうでももう一応500枚出てるから、本当だ、ただボーナスで出てるだけなんだよいやでもそれなんだって、結局は要はボーナスがメインだから、あ、おいたね、本当本当、いやいやガセったの見たことないよ、やりました、音はいいよね、本当音めっちゃいい、気持ちいいよね、あとアラスさんの好きなそのチェリー自身のやつ出したいよね、せっかくだしごめんね、なんか今大事なとこだったね当たったじゃん、当たったぜ、いいカットできないじゃん、俺がエウレカマから叩かれるかもしれないのに7ゲームしか回ってない、いやでもいいんだよこれ、あーそうかそうか、そうしないようになってるからね、ここであのレギュラーでも150ゲーム一緒するから、とはいえさ、もうちょっと回してから当てたくない、まあそうなりますよね、でも最初の50ゲームはあれだからね、無限上限があるからね、これボイズで設定したとかだっけこれ、いやただそれあれだよ、乗せる、あ、乗せる可能性があるね、乗せる抽選か、そうだ50ゲーム出てくることあるの、全然覚えてないな、それなりには打ったはずなんだかな、アラスさんぐらいいろんな機種売ってるとさ忘れるよ、そら分かんなくなっちゃうね、あなた毎月新機種に機種ぐらい売ってるでしょ、うん、またあれタッチするの忘れたし、ここ、こっちは忘れないのに、こっちは忘れてない、本当だよ、おかしいだろそう、うん、終わっちゃった、おお当たったよ、おーすごい、あの確定チリになるのかな、え、分かんない、登壇でリプ揃ってたの、リプレイじゃない、あのリプレイでいいのかな、普通に揃えてから触るしかない、忘れない、今回忘れない、今回忘れない、みんな気になってるから、ちゃんと触って、ああ、なんかチェリーだけどいつもは点灯だから、やっぱ確定チェリーじゃない、確定チェリーだ、点滅してるから、見たことないもんね、あれ、うん、多分中段チェリー止まるやつ、そうそういえば中段チェリーの時もこれ揃ったわ、はいはいはい、ありがとうございます、チャールズさん、何したの、大丈夫、まあ、俺気にさること言った、まあ、今日はあの夜までたっぷり一緒だからな、本当だね、うん、あとゆっくり話しよう、終わったと生配信ある、生配信あります、あの僕らあの月1に生配信やってるんで、よかったら見てください、よかったら見てください、まあ、くだらない話しかしてない、まあでもとはいえサマイ的にはほぼほぼトントンまで戻ったんじゃないの、まあ、いやでもまあ14本だから、まあ
そんなこともそんなこともない。負けてるタイプの人はね、なんかね、200枚負けぐらいをトントンって言うから。いやいや、1000枚まではトントン。いや、1000枚まで。999枚はギリ、まあ、プラマイゼロと言ってもいいレベル。いやいや全然違う。まあ、ノーマルタイプ打ってるときはやっぱ499枚までかな。いやいやいや、だいぶだよ。梅ちゃん、デメ的にもさ、厚い最速手順の方が好きじゃない。そんなことない。そうだよ。そしたらね、左に赤七中段ビタから始めた方がいいと思う。そうなの。そう、それで赤七が撤廃したら二角になるし、うん、通常時に赤七狙ってると、ここからリプレイが揃った場合は、あの押し順ミスのリプレイで、まあ、リリベが揃うこともあるみたいな感じだから、なんかたまに赤七を狙っとくと、そう、今のところがあのもしかしたらリリベ揃うかもみたいな撤廃になるってこと。普段は右下がりに揃うんですよ、赤七が。ブイブイしてんじゃん、ブイブイしてる。赤ボディいるか。おー、いいと。おお、いいね。赤ビッグです。赤ビッグか赤移植ビッグ、まあ高めしか残ってない。高めしか残ってない。お、え、マジ？また？チェリー？いや、外れてるから、またかもしれない。俺が目押しミスしなきゃ。あ、あ、まただ。すごいね。やばいね。お、高め野郎だね。魔人が目覚める人。あ、確かに。魔人ね。引きの魔人が目覚めました、皆さん。引きの魔人って言うほど出てないんだよ。ね、4000枚ぐらい出たらやってくれんだよ、それ。あ、スイカです。光ったよ。スイカってことはこれ最速手順やってる最中に当たってるわ。あだってあのベルリあのギアスベルからあれだったから、発展したから。最初で最後なのにな。あ、ちょっと一回相談させてもらっていい。もうちょっと優しくしてあげてよ。また打ってもらいたいだろ。頼むよ、コンパクトドライブの中の人、頼むよ。一応言っといた。ダメ、ニルマシ怒ってる。ニルマシ怒っちゃうか。そういうこと言うと、無茶言うと。アンサーが来たね、アンサーが。まあ今スイカを着せずしてこぼしちゃったけど、まああの最速手順やってる時のスイカ同時当選はもうしょうがないよ。しょうがないよ、そんなの。赤なね。でこの時に例えばちょっとバーを狙ってみたりすると、この2連ベルがダブル転廃して上段ベル揃いというリーチ目が出たりもする。なるほど、うん、これも何も分からないってこと。これは当たってない。ダメだ。その白ビッグ確定のリーチ目が出たら白7狙えばいいし、出なかったらレギュラーを狙うみたいな、そういう手順です。はーい、はーい。おー、絶対狙ってやってたお前。うちのお得意様に優しくしてやってくれ、頼むよ。まあこんなもんだよ、バツロー。そんな負けてないっすよ。あ、確かに。でもね、動画じゃそれじゃダメなのよ。そんな負けてなくて終わりよ、ダメなの。派手なとこ欲しいよね。そう。ちなみにさ、うん、梅ちゃんがもしプラン、まあでも次のも俺のに入れといていいのか。まあ別に次もそれにすりゃいいのか。まあそうじゃん。俺は、うん、俺のことを支えろみたいなプランでしょうかなと思ってて。俺のことを支えろ。だから、はい、まあそれは今までいろんなことあったけど、うん、トータルではやっぱ俺がちょっとね、ノリちゃん支えてきたから、まあ、とんでもなくね。でまあ荒瀬さんがまあ、うん、言い方悪いけど好きなことしてきた部分あるじゃん。まあもちろん。だから、うん、俺はマジで好きなことすんの。ああ、はいはい、荒瀬さんは全力で勝ちに行く、本気で。ああ、だからもう、はいはい、あの金ない苦学生だった頃の気持ちを思い出して、うん、あのどんな方でもいいから意地でも勝ちに行って、俺は、うん、好きな台を打つみたいな。はいはいはい、いや、いいじゃないで。その嵐さんのガチの立ち回りを、うん、視聴者の皆さんに見せるプラス、うん、まあ、俺は好きな遊ぶっていう。ああ、いいじゃん。っていうプランを考えてました。いい、素晴らしいプランだね。はい、それはむしろ俺もやりたいもん。でもね、梅ちゃんは一つ誤解してるけど、はい、俺は俺なりにちゃんと勝とうとしてパツロ打ってるよ。分かってるけど、うん、ただ例えば嵐さんがさ、うん、それはいいことなんだけど、うん、要は信頼とかをなるべく解説したいとかいうので選んでるところはあったさ。あ、まあ確かに奇襲選択はこだわってやったから。だからそこは勝つための要素より上になっちゃってるから。確かにね。俺が打ちたい台を打って、嵐さんは、うん、
機種選択はもう勝つためだけにやってもらうみたいな。ああいいじゃん、立場を逆にするみたいなのをやりたかった。はいはいはい、まあ俺がゲットザランカーとか打ってたこともあったからね。言うても別に俺もだから逆に言うとアラスさんみたいにやるわけだから、うんうん、負けるための立ち回りはしないんだよ俺も。ああもちろん、そうそうそう、楽しむために、楽しむっていうか、まあ、自分が好きな機種を選択してそこから選ぶみたいなね。今好きな機種っていうのはバルブレイブってことで。いやいや、まあまあ分かんない分かんない分かんないけどね、うん、あいいじゃん、それもいいプランだな、うん、まあ俺もちょっと並び打ちが楽しいから今回並び打ちしてえなと思ったけど、うん、まあそういうのもありだよね。まあ、正直別にそれで俺が得したいとかじゃなくて、分かるよ、嵐の超真剣な立ち回り、はいはい、で俺の好きな騎士をなんかある意味世帯から打つみたいなのを、うん、まあ、普段とある意味逆じゃん。逆だね、それをやりたかった。ああいいじゃん。あ三段階犬みたいなの出てきたから、あれ誰だろう。犬みたいあれうか、何レグ、赤レグで、あ、見ますよ、チェリーレグ、しかも設定差ある。あのレギュラー4回やってたとこが山場だったね。いやあれなかなかすごいからね、言うてやったことはすごかったけど結果はいまいちだったけど、ね、もうちょっとストック欲しかったね、うん、かわいい。お、いいじゃん、これ あれでしょ、昔のやつじゃないから全然当たんないですよ。いやそんなことはないね、そうやって言われたんだよ。これ強制だし、いやいいいや、そこまで言ってない、あの過度な期待は抱いちゃダメよって言っただけで。説明が難しいな。俺の先生が言ってたもん、進化というのも全く当たんない、日本語って難しい。俺もだから初打ちの頃ぐらいはよっしゃ熱くないんだみたいなのを繰り返したから。そうでしょ、分かるよ、弱水化かみたいな。あ、チェインシステム、チェインシステム、チェインシステムか、鎖を作ればいいんじゃない、これチェインラスト一応言ったけど、ダメなのかな、復活とか。 あ乗ってたんだ、ありがてえ、やった。皆さんこれで今50ゲーム乗ってました。攻略法だよ、アラシステムは攻略法です。責任は全部梅屋さんが持ちますんで、だって敗北はないって言うんだから、それは攻略法です。まあ確かに言われてみたら、敗北はないって言っちゃって、敗北はないって言っちゃってるからね。さあ、なそう、これなんだっけ、これコンセプテスタジャックじゃない、まあ、それはあんまり当てにならない。あ、お、強制か、メアスミス、強制かだって当たりやすいでしょ。当たりやすいよ、強制と一緒期待度は。お、ベルコボシか、お、しょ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 、総投資16、まあ、追加2本から470ゲーム、まだ間に合う。なんか引いたところ広角っぽい気がしたけどね、だって弱水化引いた後に一応夕方行ってたもんね。行ってる、ここまではさっきからたまにあるんだけど、うん、でこの後そんな楽しいことが続かないから。あれ来たー、それよ、気持ちよかったでしょ今。気持ちよかった、よかった。いや俺も見てたけど今のは滑ってたよ。初当たりでもし行ったらこれで2個ってこと。そういうことです。で一応ビッグ中は赤7とか黒バーが揃う可能性があって、まあ、薄いんだけど黒バー揃いは 80% のループストックもらえるから結構ビッグ中にもトリガーが。じゃあ黒バーを狙えて出るってこと。出る、それ揃わないことあるの。黒バーは確定、1800分の1とかですよ、赤7で。で黒バーが8000分の1とかですよ。可能性は否定できない、俺まだ赤7のカットインすら見たことない。ここからボーナスがつながんなきゃね、正直意味ないからね。そうなんだよ、ちょっとだけ延命してるに過ぎないから。行くよ、うん、頼むぜ、次こそ太陽の真ん中にとか流したいね。流したい、あれストックいっぱいあるとき流れるやつですよ。16個以上うっすら覚えてるよ。一応ねレア役引いたときに、うん、コーレリアンランプがババババババってなるとストック乗せたよって合図なんだけど、うん、結構ボーナスのときもその演出が出ちゃうことが、うん、あ、乗ったと思ったら確定画面になる。そうそうそう、発展して当たるみたいな。まあそんなまだ1回もないんで大丈夫です。いやイメージが大事かな、はい、ほらイメージのスポーツだってシンさんも言ってたから、パチスロはそもそもスポーツじゃないしってすごい思ってる。そのやり取りすげえ見たことある。梅ちゃん
パツロはイメージするスポーツだから。いやいや全然、あもう全部間違ってます。全部。はいはい。あいかにもいそうなね。そうね。間違ったりしてないから、間違ってないね。ちゃんと書いてあった。そうだよね、梅ちゃん魚の漢字得意だもんね。まあ大体知ってるってだけ。させるか。あ戦ってるで確かに。そうなのよ。やられちゃったよ。やられちゃった。でもこれはまだライトのやられ方だから。梅ちゃんの代は強チャンス目が仕事してないね。してない。マジで。あ、強水化だ。お、そこあっても熱いよ。でも新カットインだった。大丈夫、期待度 85% あるから。いや新カットインだった。ああ、しかも、新カットイン。いや次回予告出てますから。大丈夫大丈夫大丈夫。これで総裁してゼロぐらい。ごめん、あの新カットインの件については俺が謝るから。謝罪させていただきますので。これは熱い。スタートいった。あ、もうリーチ目リップ出てる。まだ白ならあるよね、リップだから。あります。まあ、ベルだからないよね。でおそらくは、まあ、ビッグ揃ってエピソードいく流れになってくれるといいなと。エピソード、あそんなでかいこと言う。ビッグだったらエピソードの可能性があった。なんだっけ、エピソードがなんだって。いやビッグだったらエピソードになるからと思った。もう否定されちゃったから。ただこれは降格じゃない？こいつはね、うん、まあ、昔からこいつだよね。昔からこいつ。 誰なのか知らないけど。昔からこいつ。赤だからホブラね。そう。当たれ。頼むよ。優しくしてやってくれ。あほら、でも3回抽選受けれたから。ラッキー。エウラカセブン。しかも降格じゃなかった。ね。ステージここにいたよね。いた。やりきれない。もはや何かしらでいい、何かしら当たってあげて。そして地味に俺も400ハマってるから、ね、何かしら当たれ。辛い時間だよね。そう、しかもこれあの AT 後400だから、まあまあまあ、まあ、実際はね。そうそうそう。おお頼む。挟んじゃ、おどっちかっていうと勝手に来ない方が楽しいんだよね。まあ確かにね。お緑。お、これはさすがに。いやまあまあまだ。お、とりあえず赤指定されちゃった。いい指定、いい指定の仕方。いい指定の仕方。奇跡の堂々。頼むよ。どうだ。どし。いいな。まあとりあえず俺が支えとくからここは。俺も白7揃えたい。白確かに。あ、こっち違った。お、いや外れてる。今度こそ外れてる、外れてる。舐めるな。ほら。あと、あ、これ白の可能性なくなったんだよね。これめっちゃ熱いエースなんだけど、赤しかない。いや当たってる当たってない。ここまで続いてんのエース。あ、リーチ目。赤ビッグ。いや当たってる当たってない。違う違う、リーチ目だっつってんの。さっき止まんなかったけど。これ赤ビッグ。ブルーなかったけど赤ビッグ。相当数25本。これエピソードいくんじゃない、さすがにね。なんでエピソードって、なんでいくの。エピソードは AR って当たった時の一部。別にそんな恩恵もないんでしょ。いやこれノルコシの、あ、いかなかったけど、まあさすがに当たる、ね、あ、滑った。いやいやいや、目押しミスだと思うよ。滑ったんだったら大丈夫よ。目押しミスだと思う。ナイス。最後にちょっと楽しませてくれよ。でもこれは気持ちよくない？いやもう気持ちいいよ。気持ちいいよね。気持ちよくないとは言ってないよ。本当？さあ久々にやりましょう。コーラリアンモード。ファイオツ。ファイデーじゃないの。こう設定したジャック。おお。いろいろ見れてるの。え、偶数とこれだけじゃない。そうだけど。いやいつもの俺よりは。いつも全然見てないんだな。あっさり終わりました。続く。まあまあさすがにもう一個。で、あ、赤い。
いる可能性アップ的な。いや、ほぼあのガセったことない今んとこ。一応キリンからのステージ以降もあって、それだと6個以上、ストックが強制。ここでボーナスついても1個乗せたりすんの？ここはね、乗せはしない。ただ潜ってるだけになる。じゃあなんか引き損じゃ、なんかタイミング悪いってことだよね。まあ一応でも広角とかで当たった、乗せ角じゃないけど多分抽選はしてるよ、もちろん。普通の通常時の抽選とかね。そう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 。あれ？これいる？ああ、いたいた。ちょっと不安になってきたぐらい出てきた。結構ね、深いところまで行くことあるのよ。なんかストーリー。お、もう一個いる。ストーリーライトみたいな。ストーリーライター。まあ、一回強烈役いてワクワクしたいな。そうね。お、ちょっと取りこぼしてたよ、なんで。取りこぼしてはないんじゃない、上にバーの上に水回りの、あ、いないか。なんか俺ね、あのこっちだと思って中リーグ押すみたいな、よく分かんないけど。分かった分かった分かった、確かに。ふう、いやー強チャンスね。ふう、強チャンスで使えないな、ね、一番ワクワクしたよ。一番当たるはずのフラグなんだけど ね。それが今日は結構仕事しないから。今日マジで仕事してないじゃん。だって強チェリーと強スイカとかしか当たってない、うん、350枚ちょうどです。ちょい負けだね。分かってるのはこれで終わりですね。そうだね、まあ、これで終わりじゃないかな、エース的にも。で一応32ゲームフォローしなきゃいけないと。まあ付近32、さすがに大丈夫じゃないかな。大丈夫でしょう、うん、まあまあそのね、演出的にも多分大丈夫だと思うんで、これで実戦終了となります。はい、はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。帰ろう帰ろう。はい、それでは実践の終わったんですけれども、まあ、私の、ね、一応ホームということで、せっかくなので店内状況のちょっとチェックしたいなと思います。まずですね、からくりここ2台並んで、4500枚超えてます。まあなんかね、さっきたまに見てるんですけど、今日やっぱちょっとバルブレームとかもすごい出てて、洗い系が強いんじゃないかなっていう。バルブレーム最後に見ましょう。で、このね、前着の円卓はいつも強いです。まあ、常に平均設定が高いという感じですね。とんがってる台がいつもあるとは限らないんですけれども、まあ、総合的に、ボーナス回数が多いみたいな。で、北斗ね、そう、この辺がよく並んでるんですけど、ここ3500枚出てますね。この辺によく並ぶんですよ。言うてもここも3000枚で、これ4000枚弱。その、僕よくバルブレーム打つじゃないですか。で、それをね、X とかでも結構投稿してるのもあってか、バルブレームはね、まあ、結構すごいことになってます。まあ、あのまだね、やっぱあの時間はかかる台なんですけども、ここ約3000枚。で、これ1000枚ぐらいなんですけど、4000枚、2000枚、4000枚、4500枚、4000枚。で4800枚で、まあ、時間がまだ4時になってないんで、相当いいペースだと思います。で、まあ、1台2台だとね、低設定にちょっと行っちゃったんだと思うかもしれないですけど、まずねこの時間だけこれだけフル稼働して、まあ、少なくとも皆さん超には入れてるんで、まあ、超にこれだけ入れるぐらい粘る、そして入ってるっていうところがもう常に、すでに良かったんじゃないかなっていう証拠だと思います。といったところで、今ざっとですけれども、うちのホームをチェックしたんですが、やっぱね、あの侮れんなと。まあ本当にあの僕が、僕の方のルーレット引き当ててバルブレーム打ちたかったなっていう感じですね。あれ、実戦終了ですね。シンプソンズの人ですか。実戦終了ですね。実戦終了というかね、ちょっと輪郭がおかしいから、はい、そう、一回戻っていただいて、はい、まあ、結果、はい、私が150枚使い、はい、336枚流してマイナス814枚、はい、はい、C さんは対する拙者がですね、投資が9000、はい、なんで414枚で、獲得が350枚なのでマイナス64枚と、2人とも負けて、はい、トータルマイナス878枚と、そういうことになりました。はい、今日はだから嵐さんに、はい、こうエールカの楽しさを教えてもらうっていう感じだったんですけれども、はい、まあ、やっぱなかなか楽しいところが訪れず。そうなんです、はい、これはね、でもこればっかりどうしようもないんで、はい、特にあのボーナスと ART 絡めるみたいな台は、うん、まあそのね、僕はどっかのボーナスをこう ART が持ってきたら楽しくなったかもしれないのってタイミングとかどうしてもあるんで、そう、まあ、短時間実践だとなかなか面白いところをお見せできないなというところで。そうですね、特にやっぱ口押しや口押しや口押しやなのが、はい、やっぱ ART 中にビッグをね聞いて、うん、
っていう展開で ART 中にその演出なしとか、そうですね、そういうちょっとしびれる瞬間をちょっと味わってほしかった。僕自身が熱いのを出してそういう こういうパターンが熱いんだって聞きたかったんですけど、どっちかというと今日は熱そうに見えて寒いパターンをいっぱい学んだんで、ちょっとねどうせ当たんねえんだろうみたいな、まあ、ちょっと実際ほとんど当たらなかったんで、だから僕もいろいろ機種を解説させていただくことあるんですけど、あの微妙な演出の説明の仕方をちょっと考えなきゃいけないなって改めて思った。だから嵐さんが、いや嵐さんが打ち込んでるがゆえに、あこの演出熱そうに見えて熱くないっていうのをもう本当実感しちゃって、それを俺が伝わってそういやいやこれどうせ熱くないんだ、ほんでほとんど当たらないって。そうなんです。まあまあでもね、あのそれでもやっぱりその、まあ、僕も初代のヨレカもよく打ってましたから、はい、今回はちょっと展開に恵まれなかったところあるんで、はい、まあ、懲りずにやるかどうかは分かんないですけども、まあ、やっぱまた並び打ちはしたいなと思います。そうですね、はい、ただあの皆さん、あの皆様のコメントが選ばれることあるんで、ここで面白がってエウレカ並び打ちっていっぱい文房増やすのだけはやめてください出るまでみたいな、ね、出たらやりますよ、やりますけどね、はい、まあでもあのというか、まあ、今回のエウレカ並び打ち、まあ、エウレカじゃなかったけど、プランがあのルーレットで、ね、うん、まず1段階目決まってっていうのはなかなかやっぱ新しい試みで楽しかったですね。そうですね、はいはい、でまあ、こういうきっかけだからか僕も久々に C2 カレー打って、うん、いろいろ忘れてましたけど、そうですね、楽しみになってました。面白かった、はい、やっぱ右滑らせて転廃とかって気持ちいいなと思ったんで、うん、まあなんかそういうきっかけでまたいろいろ学べることもあるんじゃないかと思って、そうですね、だからあの今後も皆様にどすどすコメントで、プランの案をいただきたいんですけど、ただ、はい、一応ね、あこれね、多分私も制作陣も、まあ、嵐さんの意見でもあると思うんですけれども、現実可能なものにしてくださいと、現実可能じゃないのも結構あるじゃないですか。ああ、まあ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 、そうそう、だから収録の前日にあれルーレットやってるんで、はい、もう間に合わないよと、ゲストを呼んでください。そうそうそう、でもそれ引いたら今後いつかのために持っていくと思うんですけれども、はい、なかなかね、まあ、貧乏状態でやってますんで、予算的なものもあるので、はい、まあ、割と明日何打つとか明日どういうことするっていうので決められる範囲でやってくれると助かります。はい、まあ、それでも無茶入れてくれてもいいですよ、はい、もちろんでございます、はい、新たな、はい、また一面をどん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 この番組 です、ね、はい、お見せできればと思いますので、はいはい、ぜひ皆様のご意見お待ちしておりますので、それではまた次回お会いいたしましょう。さようなら。さようなら。